がとうございます。やあ、あれ、まだうじうじ悩んでるの？バッカだね。予選に負けた子がかわいそうなんだったら合格を譲ってやればいいと思うぞ。まあ合格譲ってあげるなんて言われたら不合格になったやつ怒ると思うけどな。そんな失礼なこと言うつもりないけど。けど？けどなんだ？だんまりか。今日のはるかはほんと変だな。なんか調子狂うしつまんないぞ。自分には関係ないから別にいいけどね。じゃ帰ります。バイバイ。そうですね、せっかく響ちゃんの方から話しかけてくれたのに、私おめでとう。テレビ見ていたよ。では結果が楽しみなアイドルランク報告だ。ランクアップおめでとう。だが気を抜かないで頑張ってくれたまえ。